まが入れて、これを入れて、何お茶じゃじゃあってやっていいよ。入ってるでしょ。ああ、入ってんね。じゃあやっていいよ。ほら、やってみ。できる？できた？あ、入っちゃったよ。あれ？出てこないよ。出た。できた？飲むのそれ前ちょっと。飲んだっていいけどさ。バッチくないからいいけど。あれこぼしたでしょ今。こぼした。いい。こぼれてんだけど。まーちゃん真剣だね。なんでうん。見せて。見て。うん。